인적도 사라진 조용한 밤. 車輪の下作ヘルマン・ヘッセ。 한 남자가 시각 장애인들을 위해 책을 읽어주고 있습니다. この窮屈な場所から外の世界へ。 아니 그런데 어느 양아치 새끼들의 손공에 와 심지어 이놈들 야밤에 불꽃놀이까지. やばいよ犯罪だよ 제발 누군가 이 새끼들에게 천벌을. 그리고 그때 머리가 불탄 채 그대로 죽사해버렸죠. 곧이어 사건 현장에 도착한 형사들. 그중 신참인 주인공 우츠미. おい早くしろ。はい。頭が燃えたんですって。どうしてそんなことが。これだな。花火の火が引火したんですね。 그래도 정확한 조사를 위해 부검을 실시하죠. 요 미스테리 헌터라 불리는 수사관 선배와 함께. 首から上が丸焦げ、頭蓋骨が炭化するほどの熱傷よ。 부검 결과 불꽃놀이로는 도저히 생기기 힘든 열상. 사건은 점점 미스테리인데 가뜩이나 믿었던 이 선배 본청으로 발령받아 버렸습니다. 아, 이 사건을 그럼 누가 해결하나. お前交通課にいた頃から刑事になりたかったのか。はい。よし、お前に本当のことを教えてやる。俺はな、ミステリーハンターなんかじゃないんだよ。は？俺が解決した事件は全部あいつのおかげなんだよ。あいつ？そいつは帝都大学理工学部物理学科第13研究室にいる。名前は湯川学。物理学では超がつく天才だ。天才。ただちょっと変わり者でな。俺たちはあいつのことを変人ガリレオって呼んでた。変人ガリレオ？ 이곳이 그 천재 물리학자 유카와의 연구실. 誰だ君は。内海と申します。こちらの准教授の湯川先生に。湯川は僕だが知らない顔だ。貝塚北署刑事課の者です。先生に捜査協力。ダメお帰りください。実験中で忙しいんです。 뭐 경찰 사건은 흥미조차 없어서 실험에만 몰두하는데. 人が燃えたんです。先生、ダメです。こんなことありえません。ありえない。誰が証明したんだ。 모든 현상에는 이유가 있다 라는 생각을 가진 유카와. 우츠미가 말한 초현상은 안 믿는 주의죠. 現場の周囲に火の気はなかったのか。ニュースじゃ花火に引火した事故だって言ってますよ。ネズミ花火で頭蓋骨が炭になりますか。面白い。被害者はこの位置に座ってたそうです。 그렇게 사건을 조사하게 된 두 사람. タバコの火を押し付けたんですね。目撃情報では後頭部から燃え出したそうです。頭の後ろで炎が上がったと思ったら一瞬で頭部全体が火に包まれたと。どうして燃えたか分かりましたか？さっぱりわからない。 뭐 일단 주변 탐문부터 시작하는 우츠미. うるさかったですもんね。毎晩毎晩ですか？それにしてもどうやってやったんだろうね。そうよ。どうして人が燃えちゃったのよ。どうして？いやちょっと何か書いてあるじゃないの。ちょっと待ってください。後で思い出されたことはありませんか？不審な車とか人とか物音とか。いえ、何も。そうですか。失礼します。 다음날 다시 현장을 들른 유카와. タバコの焦げ跡が気になりますか？ 그때 한 꼬마아이를 발견. 보니까 사건 당일 그때 그 꼬마입니다. 何をしているんだろう。自分で聞けば。嫌いなんだ。子供は論理的じゃない。は？聞いてきてくれ。糸を探してるんです。糸？事件の夜もあの子いたんです。空に赤い糸が浮かんでたって。何が？赤い糸です。どんな糸だったの？ピーンってまっすぐな糸。まっすぐな糸。お空に浮かんでたの？その辺。おじさんの頭ぐらいのところ？前にも見たの？赤い糸。七夕様の夜。七夕3ヶ月前。もう帰らなきゃ。ありがとう。 그리고 지금 뭔가 알아냈습니다. 곧이어 계산 때려버리는 유카와. 오케이, 파악 완료.
警察の方が一体何の用でしょう。ある事件の捜査で。事件って例のあれですか。不良が焼け死んだ。 그가 곧장 달려온 곳이 바로 이 금속 가공 공장. ダメです。金属製品を素手で触っちゃ。そうでした。それでは失礼します。湯川さん、 잠깐 둘러본 곳으로 한 가지 가설을 세워버린 いや 유카와. ちゃんと説明してください。ダメだ。まだ仮説の段階だ。仮説は実証して初めて確かなものになる。それにしても実に面白い。何が面白いのよ。人が死んでるのよ。あなたを面白がらせるための事件じゃないの。もう専門家には頼らないの？いいんですもん。私一人で真相解明します。人の気持ちがわからないんですよ、あの人は。理屈で勝てないなら女の武器使う。武器？男は女の涙に弱いでしょ。涙。 그때 온 유카와의 사과 문자. 誤解？僕は自分の理解を超える現象を見たり、とてつもない難問を目の前にすると面白いと思ってしまう。だからあそこで面白いと言ったのはふざけてたわけじゃない。もちろん君を怒らせるつもりもなかった。じゃあどうして人が燃えたのか教えてください。ダメだ。まだ実証できてない。 아니 중요한 사건 얘기는 입을 쏙 닫아버리는 그인데 괜찮아, 다 방법이 있지. 武器？男は女の涙に弱いでしょ。涙。私小さい頃に家族全員を一度に亡くしたんです。ホテルの部屋にいきなり銃を持った男たちが。銃？両親と姉は撃たれた。中国人の家族が泊まっててチャイニーズマフィアだったんです。私は刑事になろうって誓ったの。世の中の犯罪者たちをみんな捕まえてやるって。だからもし今回の事件に犯人がいるならどうしても捕まえたいんです。教えて、どうして人が燃えたのか。 요 눈물 작전이 통했습니다. 그녀를 어디론가 데려가는 유카와. どこまで行くんですか？そのうちわかる。 그리고 도착한 이곳에서는 대학원생들, 그러니까 노예들로 사건 현장을 재현해버렸죠. 事件現場の再現だよ。これは炭酸ガスレーザーだ。 이것은 금속 커팅 레이저. 오전에 들렀던 금속 공장에서 쓰고 있던 것이죠. まさかレーザー光線で頭を燃やしたっていうの？強力なレーザー光が時田製作所から発射されたんだ。この鏡には 100% 近くレーザーを反射する金がコーティングしてる。 그러니까 레이저가 이 거울에 반사되고 또 저기 설치된 거울에 반사되고 그렇게 반사를 거쳐서 도달한 곳이 바로 最終的にターゲットに当たる。つまりこういうことだ。 레이저의 발원지를 따라가니 역시나 그 금속 가공 공장. 工場に犯人が。誰よ、動機は？それを調べるのは君の仕事だ。僕の興味はどうすればレーザーで人の頭を燃やせるか、それだけだ。 떠먹여주는 건 여기까지. 그래도 범인은 네가 잡아야지. 그렇게 공장 근처에서 잠복하고 있는데 何も起きねえじゃねえかよ。 그런데 그때 ほらほら 그대로 공장으로 향하는 우츠미. 역시나 그곳엔 범인이 있었죠. 警察よ。あなた。 그는 공장의 직원이자 얼마 전 탐문에서 아무것도 모른다던 동네 주민 카나모리상. あの子たちが大声で騒いで録音邪魔されて。録音？僕は目の不自由な人たちのために朗読ボランティアをやっていまして、ゴミ箱を燃やして脅かすつもりだったのに人に当たるなんて。容疑者は金森達夫42歳。被害者たちが現場に集まっているのを確認しレーザーを発射したそうです。 사건은 뭐 일단락됐는데 실험을 멈추지 않는 유카와 센세. 私の話聞いてます？炭酸ガスレーザーに切り替わるぞ。ダメです。光軸のズレや空気の温度差で全く安定しない。あのミラーを 0.01 度動かすだけでレーザーの照射点は2メーターずれる。それだけ精密さを要する実験なんだ。 역시 괴짜 아니랄까봐. 이럴 땐 그냥 범인도 고의성이 없으니 감형받고 수감시키면 끝. 傷害致死でまあせいぜい 4,5 年の長期だな。 한편 아침까지 이어진 테스트. 今の
何回目？ 42回目 그리고 43번째가 돼서야 成功だ43回目でやっと成功これは何を意味してると思う犯人も同じ数だけ失敗したってこと炭酸ガスレーザーの光を人に当てたらどうなるか金属加工の専門家なら容易に想像できるそれを犯人は実行しようと考えたしかし簡単にはいかない犯人は試行錯誤し挑戦を繰り返したつまり犯人は42回の殺人未遂があったんだ恐ろしく執念深く残酷な人間だ 그렇게 이번 사건 해결 완료. 얼마 후 TV에서 방영하는 인기 드라마 その少女は両親と姉を失った隣の部屋に泊まっていたマフィアの家族と間違えられた一人奇跡的に助かった少女なんだこれはああ、今流行ってるアメリカの人気ドラマですよ。その時私は刑事になろうって誓ったの。世の中の犯罪者たちをみんな捕まえてやるって。そして彼女は刑事になった 全く信じられない人種だ 한편 이것은 6개월 전 사건. すいません先輩今日はごちそうになっちゃってこれよ飲みやかそうよいやこれ以上長いわ先輩新婚さんじゃないですかいいの 회사 선배가 후배를 초대해 술 한 잔 기울이던 중 걸려온 한 통의 전화. 그것은 불륜녀의 전화였죠. 私と結婚してくれるって言ったでしょ。窓の外見てみて。なんでそんなとこに結婚してくれないんだったら首つって死ぬよ。そんな冗談本気よ。3、ほらお金ならあげるからさ1、さようなら。大変です先輩今向かいのマンションで今から俺向こうに行ってみます先輩はここにいてください309と峰村さんお帰りになったの？なんか休養だってそう。とにかく下ろしましょうちょっと支えて 그렇게 이 사건은 살자 사건으로 종결되었는데 반년이 지나서 다시 떠올랐죠. 왜냐? 아, 유카 센세의 조교인 이 아저씨의 친구가 그 사건의 불륜남 스가와라였거든요. 事件のせいで菅原君奥さんと離婚する羽目になっちゃったんです 그 이후로 스가와라는 불륜이 들통나 위자료도 뺏겨 집도 뺏겨 다 뺏기고 그냥 인생 망해버렸죠 뭐. 그럼 이미 끝난 사건을 이제 와서 왜? だからここからが肝心その彼が冬美さんの自殺を予知したって言ってるんです 사실 그 사건 일주일 전 스가와라는 그녀가 죽는 똑같은 미래를 봤다고 하는데 事件の1週間前にですよ先生同じ部屋で女性が首を吊るのを見たって言ってんですだから彼が見た恐ろしい光景が1週間後に現実になったんだよ何かの見間違いでしょ。首吊りなんか何とどう見間違えるのその謎を解明したいんだよ僕は力を貸してください先生 또 이런 재미난 사건은 그냥 넘어가지 않는 유카와 한편 당사자를 만나 미래 예지에 대해 물어보는데 事件の1週間前菅原さんが見た光景についてですがなるべく正確にその日の状況を教えてください僕開いてたカーテンを閉めようとしたんですそしたら電気が消えた事件の日冬美さんが首を吊った後電気は消えましたかいいえ 어쨌든 두 사건의 차이점은 전기가 나갔냐 월 안 나갔냐. 電気 곧이어 사건 현장을 찾은 유카와와 우츠미. なんで私まで。僕一人で訪ねても入れてもらえないあの夜冬美さんは菅原さんに電話をして自分の死の瞬間を見せつけたなぜ1週間前は電話がなかったさっぱりわからない自殺の練習してたとか。冗談です。面白いどうして電気が消えたんだ電気？停電があったんじゃないんですか？そいつが汗だくで息もキレキレで309号室の女が首吊ってるって早く助けないとって
事件の1週間前の深夜このマンション全体で停電がありましたか停電いやそうですか 그 다음 참고인은 스가와라의 부인. 뭐 지금은 이혼했지만 物理学の先生が半年前の事件を調べているなんて。事件についてある興味深い話を聞いたものですか興味深いお話。事件が起こる1週間前同じ部屋で女性が首を吊るのを見たという人物がいるんです。菅原さんです。未来に起きることを予知したという。細かいことが気になるのね。はい、どうしようもなく。私も先生と同じなんです。細かいことが気になる性格。だとしたら科学者に向いています。では次の質問ですが、事件の1週間前あなたご自身は何か見ませんでしたか？さあ、何も。本当に何も。ええ、その時間はもう寝ていましたから。どの時間です？え？その時間というのはどの時間です？私てっきり真夜中のことかと。正解です。真夜中のことです。 그리고 사건에 관한 마지막 인물 후배 미네무라를 만나러 가는데 참고로 그는 로봇 개발 회사에 다니고 있죠. 峰村さん、何かスポーツはやっておられますか？時間を見つけてジムで鍛えるようにはしてます。なるほど。事件の日峰村さんは汗だくで息も切れ切れだった。それが何か？ 사실 아까 전 스가와라의 집에서부터 사건 현장까지 달려봤었는데 57秒か。 뭐 그렇게 힘들만한 거리는 아니었죠. 実際に走ってみたが息が上がるような距離ではない。ジムで鍛えてるならなおさらだ。ちょっと待ってください。もしかして峰村さんのこと疑ってます？どうかな。 그리고 그날 밤 유카와가 의심한 두 사람이 만났습니다. もう逃げた方がいいんじゃないかな。 다음날 분단위로 쪼개 사건을 조사. 結果は冬美さんが菅原さんにかけた電話の終了時刻は21時19分です。 자, 그러니까 스가라에게 전화가 걸려온 시간은 9시 17분. 두 사람은 2분 정도 통화했고 전화가 끊긴 시간은 9시 19분. 電話が切れたのは21時19分。その後峰村が菅原さんの家を出ていくまで約1分。全力で走って向かいのマンションに着くまで約1分。 하지만 경찰에 신고 전화가 들어온 게 9시 25분이니까 つまり空白の時間が4分も存在することになる。空白の時間？そもそも峰村は瀬戸冬美さんの部屋番号を知っていた。対面から見ただけではそれがどこの部屋か特定するのは難しい。もう一度峰村に会いたい。 그렇게 다시 찾아간 그의 회사. いらっしゃらないですか？すいません。本日は欠勤しておりまして。欠勤？ 그때 유카와의 눈에 들어온 한 트럭. 뭔가 알아내 버렸습니다. 뭐 아무 때서나 계산 때려버리고. 오케이, 파악 완료. そうか。これなら全てに説明がつく。あれ？ 그냥 천천히 내려가는 행거. 하지만 여기에 전류를 흘려보내면 그대로 고정되어 버리고 전류를 끊으면 사르륵 내려와 버립니다. 자, 이것은 ER 유체라고 불리며 電圧がない状態ではただの液体だが、これが今回の事件のトリックだ。は？ ER 流体はロボットにとっての筋肉を作るために使用される。峰村の勤める研究室にも ER 流体の業者の車が出入りしていた。冬美さんは峰村の手によって計画的に殺害されたんだ。そして事件の1週間前菅原さんが見たものは君が言ったように狂言自殺の予行練習だったんだ。 그러니까 애초에 두 사람은 한패였고 살자쇼를 이용해 돈을 뜯어먹으려고 했는데 사건 당일 미네무라가 배신을 때려버린 것. しかしその時峰村はスイッチを押しても ER 流体に電流が流れ続けるように遠隔操作していたんだ。 그리고 스가와라가 볼 수 없게 커튼으로 가리고 나서 9시 21분에 곧장 309호로 직행. 그리고는 공백의 4분 동안 행거를 일반 행거로 교체한 것. 動機は何なんですか？峰村と冬美さんの間に何が？それを調べるのは君たちの仕事だ。 그때 걸려온 전화. はい、もしもし。 용의자였던 미네무라가 호수에 빠져 익사했다는 뉴스. 峰村が死体で発見されました。静子、窓の外を見て。結婚して君に僕の全財産を残してあげるつもりだったんだ。全財産？君の声が聞けてよかった。もしもし、もしもし。光浦さん、死んじゃダメ。なんで？危ないよ。ごめんね、驚かしちゃって。
そろそろよろしいでしょうか、菅原さん。 사실 이것은 함정. よかったですね、彼が無事で。菅原さんを早く下ろしてあげようとしたわけですよね。彼の体を支え、そこのプラグを抜いて。なぜプラグを抜くんです？電気を止めればパイプが下がると思ったんですか？あなたはこれと同じものを見たことがあるんです。しかしお金だけが目的なんでしょ。 사실 이 작전은 3명의 합작품, 와이프까지 포함해서. あなたはそういう人ですよね。 거기다 경찰이 수사망을 좁혀오자 그녀는 공범인 미네무라까지 죽여 완벽한 범행을 꿈꿨습니다. あなたには半年前の事件のことと峰村の死についてもお話を伺わせていただきます。 뭐 오늘도 그렇게 사건 해결. 이상 일드 갈릴레오였습니다. 본 작품은 천재 물리학자가 사건을 해결하는 뭐 그런 스토리인데 각 에피소드가 사건 발생하고 경찰이 찡찡대고 주인공이 해결하고 끝. 근데 그 과정이 과학적으로 신박하니까 볼거리가 있습니다. 티빙, 넷플릭스, 웨이브, 쿠팡 그냥 다 있으니까 한 번쯤은 보시기를 추천드립니다. 감사합니다.